はい。今日はちょっとトイレの換気扇、これですね。換気扇がちょっと古い換気扇なので、こちらを交換していきたいと思います。使う材料ですね。パナソニックの FY17C8 天井埋め込み型換気扇。こちらですね。おそらく天井の開口寸法17センチだと思いますので、こちら用意しました。ちょっとまだ開けてみないんで、合うかどうかちょっと確定ではできないんですけど、おそらくこれで合うと思います。はい、中身はこんな感じですね。はい、こういった形で換気扇が入ってます。じゃあちょっと早速やってみたいと思います。よいしょ。